北小松駅は、滋賀県大津市北小松にある、西日本旅客鉄道湖西線の駅である。駅番号は、JRB18。大津京駅からの大津市内の駅は、当駅が最後となる。湖西線開通前の1969年まで、付近を走っていた高和歌鉄道にも、同名の駅が存在した。詳細は、北小松駅を参照。 駅前を横切る細い道は、かつての絵若鉄道跡である。ホーム相対式ホーム2面2線を持つ、高架駅。分岐器や絶対信号機を持たないため、停留所に分類される。駅東側からのみ、デイリー可能。片田駅が管理し、JR 西日本交通サービスによる、業務委託駅であるが、朝と夕方以降は、無人となる。移行か利用可能駅。 当駅以北は自動改札機は設置されていない。日中時間帯は1時間あたり2本が停車し、そのうち1本は新快速である。当駅は特急以外の全ての営業列車が停車する。滋賀県統計省によると、1日平均の乗車人員は以下の通りである。上りホームから琵琶湖を望む。駅前をよぎる道は、 高和化鉄道跡登りホーム北端から大見、今津方面を望む。カーブする細い道は、高和化鉄道跡。ありがとうございます。